おはようございます。8月1日木曜日の東京インフォメーションです。都は町の安全見守り活動を PR するイベントを開催しました。皆様こんにちは。皆さんが日頃お出かけの際に町の様子にちょっと気をかけていただく、そしてあれおかしいぞ、それから今日はなんかちょっと変だなというような気づき、これをですね発見していただいて、そして最寄りの警察にですねご遠慮なくお声掛けしていただきたい。この活動について都の担当者に詳しく聞きました。おはようございます。都民安全推進本部の富岡です。都では東京2020大会を安全安心でおもてなしするために、誰でもすぐに始められる町の安全見守り活動を推進しています。その町をよく知る皆さんだからこそ気づける、こんな人に注意してください。では不審者の特徴をご説明いたします。同じ場所を行ったり来たりする人、周囲の様子を伺っている人、防犯カメラや警備員の位置を確認している人、爆弾の原料となり得る市販の薬瓶を大量に捨てている人などが挙げられます。また長時間駐車して車内から付近を観察している人などは犯罪の下見の可能性があります。不審者は見た目よりも不自然な行動が特徴です。次にこんなものにもご注意ください。持ち主がわからない荷物が人が多く集まる場所に置かれている、人が多く集まる場所で隠すように荷物が置かれている、人が多く集まる場所がポイントです。これらの不審者や不審物を発見した場合は絶対に自分で何とかしようとせず、すぐに110番通報をしてください。またこの活動を PR するため、スマホでクイズに答えて参加できるスタンプラリーを開催しております。抽選で2020名様にこちらの特製アルミボトルをプレゼントいたします。そして24日土曜日にはヴィーナスフォートで第2回目となる町の安全見守りイベントを開催いたします。小さな気づきが安全安心を高める大きな力になります。詳しくは都民安全推進本部のホームページをご覧ください。都は児童虐待を防止するための LINE 相談を今日から実施します。この LINE 相談は去年11月期間限定で試験的に行われ、今日から通年で実施することになりました。利用できるのは都内在住の18歳未満の子どもと保護者です。親からいつも怒られる、親に話を聞いてもらえないなど子どもからの相談、育児に疲れた、イライラして子どもを叩いてしまいそうなど親からの相談を受け付けます。 LINE の公式アカウント名は子心親心相談@東京です。友達登録してからご利用ください。この LINE 相談は平日が午前9時から午後9時まで、土曜日曜祝日は午後5時までです。対応時間外にメッセージを送った場合、返信を希望とすれば改めて時間内に相談員との相談を開始することができます。今日から1週間は水の週間です。これにちなんで小学生や保護者を対象にしたワークショップが開催されます。このワークショップは東京国際フォーラムで今月13日火曜日から15日木曜日まで開かれる丸の内キッズジャンボリースペシャル版で開催されます。安全でおいしい水道水について分かりやすく説明する水道キャラバンは14日に1回、15日に2回、下水道の仕組みや役割と水循環についての出前授業は14日と15日に1回ずつ、このほか13日から15日まで森林の働きとおいしい水、13日には気象キャスターが教える天気と防災教室、13日と14日にはびっくり農業用水の不思議が開かれます。いずれも参加には当日先着順で配布される整理券が必要です。東京インフォメーションのホームページにはより詳しい情報へのリンクがあります。ここまで東京インフォメーションでした。